こんな感じ。こんにちは、ヘアメイク職人バケコです。今日はアイラインの引き方徹底解説第2弾、たるみめさん見てくださいということで第2弾やってまいります。このチャンネルでは40代50代以上の悩みをヘアメイクで解決しております。チャンネル登録よろしくお願いします。はい、40代のまだたるみがない方もたるんでる方もぜひ、見ていただきたい動画ではございます。第1弾見てない方はぜひそちらも見てください。これは第1弾第2弾1個ずつやっているんですが、ぜひですね、自分のアイラインがうまく入れられない、何回アイライン入れても何回うまく入れられてるんだか、なんか可愛くなったような気がしないし、なんかパッとしないんですよねみたいなアイライン迷子さん、1個ずつとりあえず試してみてほしい。そしたら、あ、自分の目ってこの入れ方が一番ベストかもしれないっていうのは見つけられるように、一個ずつちょっと動画を作っていきたいなと思って撮影しております。ということで今日は第2弾やっていきます。まずはですね、まつげとまつげの間を埋めるようにとりあえずインラインを入れていく。どうして、インラインをまず入れていくかっていうと、自分の目のフレームがどういう風にたるんでいるかを確認するためです。はい、この上まぶたのたるみとかあんまり関係ないんですよ。アイラインを入れる時に大事なのは目のフレームがどこがたるんでるかを確認することが一番大事ということで、インラインにまずは入れていきます。はい、今描きました。今日はですね、目尻側、フレームの目尻側がたるんでる人の描き方っていうことで、インラインを入れた時にどうしてもこの目尻側のインラインがあんまり見えてこなくて、こういうふうにちょっとかぶっているように見えてしまう。アイラインがはっきりしない、もしくはこうスーってちょっと切れ長にしたい人っていらっしゃるじゃないですか。目の幅を出したい人っていう人は今日はこの入れ方をちょっと参考にしてもらいたいなと思います。はい、目尻側がね、私もちょっと分かりづらいけど、すっごいたるんでるわけじゃないのでちょっと分かりづらいんですけど、やっぱね、この目尻の本当にキワキワのとこがこう下がってきてるんで、少し横幅本当だったら出したいんですよ。特に私こちらの目よりもこっちの目の方がちっちゃいので横幅少し出したいんですよね。その時にやってるちょっと技を皆さんにご紹介したいと思います。はい、まずですね、インライン入れてあります。そしたらこの目を正面に向けて、鏡をねこうやって向けて、こうやって鏡見ていただいて、目を開けた状態で、目を開けた状態で少しこの上側に印を入れます。わかります？ここの上側に、目を開けた状態で上側にちょっと印を入れる。はい、でこのまま目をちょっと開けた状態、少したるんだ目を少し、ほんといっぱい引っ張っちゃうとダメなんですよ。いっぱい引っ張っちゃうと描いて手を離した時に全然違うところに入ってたりとか、あれ思ったのと違うっていう風になるので、少し軽く指を添えて、少しちょっとだけ緊張させて、このまま少し長く引きます。これ今ジェルライナーでやってます。でこのまんま、あまり上に上げないで横にスーッと先端を作る。今筆に変えました。ちょっと筆で少しぼかす先端で、その時にこうやってちょっと目こういう風にね、でここで少し修正してください。でこのイン
ここから隙間が出てる、空いちゃってる人はここで隙間を埋める。なんかちょっとここ上に上がってるんですよね。わかりますかね。でも目はこう正面向いた時はこうたるんでるんで、この隙間潰れます。これだけ上がってるんだけど、上げ下げた時は、でこの時にあんまり引っ張ってるやってると、これがガーンって下がったりするんですよ。っていうのがコツですね。こんな感じっていう感じです。はい。でちょっとね、少しスッと出したいけど、だからあんまりこう上に上げちゃうといけないし、横に引きすぎてもいけないし、ちょっと少し添える程度で少し上向きにやっていく。であんまり上げちゃうと、ここがやっぱりね、狭まっちゃう時なので、基本的にはこう横にこう引いていくようなイメージでやっていくのが望ましいかなっていうふうに思います。はい。ということで、今日は目尻側のたるみ目、ちょっと切れ長に見せたい人とか、そういう人、やっぱり目尻のね、際はやっぱり結構たるんでる人多いです。はい。でここをどうしてもちょっと修正したい、切れ長に見せたい、スーッとさせたい、はい、っていう人はぜひ参考にしてみてください。ではバイバイ。チャンネル登録。